してブランドンです。背番号を、ね、軽くしたいという思いです。おお、センターへ。まあ、グラブに当てたのが精一杯でした。二股内野安打になります。よくアウトコースの変化当てました。これは評価したいですよね。この感じの空振りが続いた後ね、センター前に抜けようかどうか悩んだんでしょうね。ピンチランナー高松が行きました。ブランドンはこの、ね、1打席のチャンスでしたが、はい、内安打で出ましたね。そうですね、はい、あの評価は上がると思うんですよね、はい、もう一回行った。打球上がった。レフト、レフトバック、バックしてフェンスついて見送った。中村武也8回の裏、勝ち越しのツーランホームランが出ました。クリトベースを回る中村武也、圧巻の一本でした。変化球捉えました。いや、球が高く来ましたか。そうですね、あの高いそのボールに近い変化球ですよね、はい、仕留めましたね。これを見たくて来たお客さんもたくさんいるんでね、この一発は喜ばせましたね。今日は犠牲フライと、そして今のホームランですから、チームの3得点全部この人が叩き出す。さすがです。中村武也のホームランを改めて見ておきましょう。まあ、確かに見逃せば全然高めのボール球ですもん ね。それを持っていきます。レフトスタンドに持っていくっていうところがね、はい、中村らしいです ね。そうですね。みんな待ってるわけですからね、ここに。この喜び方をね、こうみんなに見せてあげようっていうところですよね。背番号50の高松もいいアシストをしました。